空心箱のね、こっち、この小さいのがこの来た。はい、買ってきました。これをどうしようかなって。これ見ると、全部まだ模様が全然入ってないのね。そうですね、まっすぐですね。小さいとあの木に模様をつけるっていうのはかなり厳しいかなと思うんですけど、はい、一応構想としてはね、こうできれば模様をつけたい。正面をね、こっち側。こう正面にして、うん、一応仮の正面ね。仮の正面。この枝です、これ。奥の細い枝ですね。一番細い枝。うん、これを生かしたいなと思うんですよ。これをどうするかですね。ちょっと邪魔してるんです。こうブロックとしてはこのブロックとこのブロック2つあって、その間をつなげるこの細いやつがあるって。これを大事にして、うん、これを裏枝で一番ちょっとパッと見て一番目につけたと思うんです。まずね、これブラシでこう洗ってるとね、こう汚れ取れないと思う。こう新兵器があるんでね。新兵器。盆栽洗浄機。うん、これこれ、あの盆栽の高圧洗浄機、はい、これでバーって洗っちゃおうかなと思う。なるほど、うん、出るそれじゃあ、うん、先生、これ今年1回目の動画だと思います。先生が出る。あ、そっか。だ、明けましておめでとうございます。あ、そう、うん、分かった。じゃあ、いいですよ、もういいですか。明けましておめでとうございます。はい、まず掃除をしてきます。掃除、うん、こんな感じ。わかりました。これで洗ってきますからね、はい。皮をめくってるってことですかね。そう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 、うん、古い皮とこの赤い芋肌っていうんですか、はい、この芋の肌の色が出てくるまでと、はい、うん、小さい木ですから枝はあんまり抜けないと思う、うん、抜いちゃうと絶対まとまりつかなくなると思うんですよ、はい、洗浄が終わったとか、さつまいもの肌みたいな色が出てきて、うん、こんな感じに。これブラシでやってたら大変なもんだよ。大変ですよね、うん、ちょっと細かいとこは小さいブラシでちょっと掃除します、はい、ちょっとまだ残ってるとこあるんで、はい、これで少し掃除します。真鍮ブラシです、うん、あの盆栽大野さんで買ったんですけど。大野さん、大野さんで買ったんですけど、うん、大野さんも作って、大野さんが作ってたんですよ、多分この動画の前に公開してると思うんで。そうなんだ。なのでまあ先生なりの作り方、うんうんうん、まあ、全然多分目にやってる人と作り方違うと思うんで。大野さんはもう完成 してんだ、うん、大野さんはもうやっぱ商売の人ですから早いですね、うんうん、パパパッと作って、うん、はいって感じでした。やっぱりこういう陶樹園の作り方じゃないですか、うんうんうん、ここだとね。だからまたちょっと違う作り方が、心拍ですから、どっかこう厳しさっていうのが欲しいんだよね。そうですね、うん、どこに厳しさを出すかっていうのは、うん、でこう小さい木だからね、どうやって曲げて厳しさを出すか、それかシャリシャリシャリとかジンとかでそういう厳しさを出すかね、うん、ちょっとまだそこまで構想が、ね、できてないんですけどね。構想できてございません、うん、針金、ね、かけながらね、考えてそれ出していこうかなと思います、はい、これは太いんですよね、ここがね。そうですね、こういうのが曲がるか、うまく曲がるかどうかなんですよ。もう足元はダメだから、うん、こう途中でこう曲が入るかどうか、細かいのは。そして心拍らしさが出るかどうかっていうことで、一応ね、フルパがあるんで余分な枝だけ取ってきます、こういうの、はい、剪定は枝の股が見えるようにぐらいの、うん、そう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 、うん、であんまり細かくじゃないですよね、きっと。そう、だから先端の方はこれが頭がここ頭の方か、はい、一塊になってるんで、うん、この塊じゃなくて一個ずつ枝が見えるように作ってきます、はい、今ここを抜いたのはそういうことです、はい、枝の分かれ目をね、きちっと見せる。でちなみになんですけども、うん、今日12月の25日、クリスマスなんですよ、うんうん、この作業は、針金かけも時間かかるで、今日終わんないと思うんで。終わんない終わんない。これ針金かけるのも結構時間かかると思う。かかりますよね、うん、なので年始に、作業はまたぎます。うんうん、あ、またぐね、はい。明けましておめでとうございます。今年もお盆栽教、はい、よろしくお願いします。前回の続きですけどね、はい、枝抜きました。これ心拍だと
単管の木が多いんですよね、うん、キュビストはどうやって出すかっていうことで単管でやっぱりシャリをつけたり陣をつけたりするんですけど、これちょっとそういう木じゃないかと思うんですよね。もうちょっとこう山の下の方へ下がってきた木で、うん、ちょっとねこれと似たような木があります。前あの作った木なんですけど、あそこにサンプル的なちょっと大きいですけどねあるんですよ。でかいですね女性が持ってる木なんですけどね、はい、だいぶ前に針金かけて、うん、あの地に作って、はい、でこの木はこう根っこが全部つながってますから、ね、連なり、はい、これもちょっと似てるような木かなと思うんですよ ね、うん、これね、こんな感じであの作っていけばいいかなと思うんですけどね、うん、結構ねちょっともうかなり手抜いちゃってるんでね、葉が茂りすぎちゃう、隙間がなくなってきちゃった、うん、熱れない根っこでつながってるところがこう見えていいかなって、うん、そんな感じですね。でこの木の、ね、足元ちょっと掘ってみます、はい、どんな感じになってるかなっていうか、だいぶ古いですねこの木は。多分植え替えしてないんじゃないですかね。うん、してない一回も、うん、ちょっとよくわかんないけど一応ね正面、はい、この辺に決めたいと思います。仮の正面です。あら、刺さんないよこれ硬すぎてちょっと無理だなこれ。主木はどれになるんですか。主木はね、これそれが主木、うん、これになると思うんだけどね、うん、ちょっとね、これ針金かけていくんですけどね、それかなり木が古い、硬いです、うん、ちょっと針金がどの程度効くか一回 やってみてダメだったらかけ直しするような形になると思う。分かりました、うん、じゃあアルミ線でね、行ってみますから。はい、アルミ線だと太すぎてね、針金だらけになっちゃうかもわかんないです、これ、うん、硬いな。硬い、少しね。 2.5mm 気温は 2.5mm。 正月はどうでした。正月、うん、正月はね、長男が来ただけだった。あの、ひっかさまをお参り行って、で、あとはずっとお酒の正月じゃあずっと、え、ずっとそれだけ、うん、長男もそんな長い間いなかったから一人でうちもあのテレビないんで、もう本当いつもと変わんない変わんない何も変わんない変わんなかった。曲がりそうですね。うん、曲がる、大丈夫。ここはもう曲がればね、この太さだから、はい、2.5 で大丈夫だこれ。皮むいちゃうかこれ。そうですね、ぶった切ってあるんで、こうシャリつけますこれ。わかりました。一箇所ぐらいあってもいいだろ、シャリが。そうですね。全部シャリにするわけではない。全部半分、あの半分だけ、うん、で、こうひねり入れるから、うん、多分枯れると思う。それそしたら全部シャリ、はい、ただね、下の方にシャリって言ったらおかしいだよね、またね。本当はね、うん、自然の自然界から言ったらちょっとおかしいかなっていう感じがあるけど、新ポカだからシャリどっかつけたいなって思うね。土壌、うん、とかだとね、あるじゃないですか、うん、新ポカでもあっても変じゃないのかな。ちょっと待って、は水水が通ってるからこれ。一応そうですね、枝が2本ぐらい残ってる。うん、通ってる。うまくいくかどうかだよね。うん、まあなければないでいいと思うんだからね。まあそうですね。とちょっと不自然さがここですね。これね、これも後でちょっとシャリ入れるか。ここね。ここがね、こうぶった切ってるから、こっちがスーッとこう入ってもいいかな。はい、ちょっと後で入れます。はい。他の針金をかけていくと。結構ありますね。7個ある。5、6、7。7だろ。8? 8? これも1、これで2だな。3、4、5、6、7。これで2にしちゃえば。そうですね。これね。本当は8ですね。うん、8だって。数字などは奇数がいいとされてます。あの、おめでたい数字でいかないとね。そうですね。新年だから。数広がり。ぶった切ったとこ、これやっぱり目立つんで、シャリ入れてきます、ここに。さっき一回針金かけたところですね。ちょっとね、こ
ここね、これがちょっと目立つね。ぶった切ってぶった切りになっちゃったから、いいね。これのままでいいんですか？こう針金かけるから。半分になりましたよ。どっちかが残ればな、これな。ちゃんまだそうです。下で垂れ下がってくる。キッポがね、なんか見えてきましたね、やっぱね。いくらか形が見えてきたと思う。はい。ここは高さは同じだな、これ。あ、枝のね、その陣みたいな。これ段差つけなくちゃいけないな。これあとこれの行きましたね。奥の。これ前ですか。今ちょっとあんだけ大事って言ってた後ろの枝がどうでもよくなったという発言がありましたが、チラッと見せた方がいいかこの辺が来たからってことですね。どうでもよく、ね、あ、見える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 だからちょっと細かい針がね、かけてくるかけて、あと細かくかけてくる、はい、これ決めちゃうから、うん、でもいい曲 入りましたね、この辺とかね、だいたいね、はい、もう基本通りに足元、はい、こうまとめていきました、うん、立ち上がりをこう締めてとか、ブロックを作っていくってことね、うん、立ち上がりの大体 V 字型作るような感じ で、はい、であとこのさっきやったこの細いやつ、これがちょっとどうでもよくなっちゃったんですけどどうでもよくなっちゃったんだけどこのね、後で多分生きてくるんじゃないかなっていうことで針金かけておきます。はい。うん、だいたい針金は。だいたい針金かかりました。結構いっぱいかけましたね。全部かけちゃった。ね、全部かけちゃった。なんかどう、こういう時銅線だともうちょっと目立たないですかね、針金が。アルミさんの方がね、うん、細かいものをつけられると思うんだよね。あ、なるほど。柔らかいからね、ピッチ細かくも巻けるし、うん、ただ見てくる悪いやな、これね針金だらけになっちゃうんだもん、これ。そうですね、普通に太くなりますからね、やっぱアルミさん銅線だとさ、あの日数経つと、うん、あの色が変わってくるじゃない。そうですね、木に馴染んでくるけどね、アルミさんじゃ馴染まないんだよ。いいとこと悪いところが、うん、かけやすくていいけどね。そうですね、植え替えだね、あとね。植え替え。鉢。鉢。抜いてみる。抜く。うん。あ、抜いてみます。抜いて鉢に合わせてみる。はい。結構パンパンですよ。結構。おお、強烈だな、これ。強烈なんだ。ダメだね、これ。横を。割るか、これ。割ってもいいですよ。割っちゃっていい？うん。割っちゃえ、これ。はい。飛んでくるから。結構簡単に割れるんですよ。簡単にやる。ただこれ根っこほぐすの大変だよな、これ。すごい、チョコレートみたいな。すごいな。まずこれね。これはあの根の松ガモですね。うん、悪くはないですね。悪くないですよ。こういうやっぱちょっと長方というかね。ちょっと深い、どうだろう。あ、深さは確かに。ちょっと深いかなっていう感じでね。はい、ちょっと角落としてみるか、これ。うん。取れないよ、これ。取れない。少しずつ落としてからダメだね。ちょっと合わせるだけ合わせていい。これ。これが僕いいんじゃないかな、うん。これも、あれこうだね、うん。これもいいかなって。植え付けこのぐらいだね。そうですね。この薄いやつ。いいかなって。これ一層さんの町ですね、うん、はい。これか、あとはちょっと小さいかな。そうそう、これ面白いよ、これ ね。これは高し鉢か。うん、高ただ今の植え替えじゃちょっと無理かもわかんないよ。そうですね。あとこれか。うん、それはでもこれは難しいですね。これは溶岩石かな。あともう一つ調べたいの。
結構青いよこの毛なんで、まあ、でもそれでやるんだったら僕こっちの方がいいですね。うん、これがいいかもしれない。これがいいかな、うん、ちょっとね横開けてこれこう空間があった方がいいもんね。そうですね、このぐらいで植え付けできれば、うん、この辺なんか小さい石かなんか置いて。いや、そうですね。これで植え替えしようか。はい、うん、明日ですかね。うん、明日まさかの3日目に突入という明日の受けでね、これだね。日付が変わりましたね。日付が変わりました、うん、日付が変わった変わった翌日翌日です。2日がかりだね、これね、はい、で今度はね、鉢選んだんで、はい、これに植え付けてきます。これはとりあえず正面にしたんですけど、この枝がなどうも気になるんで、うん、これ抜きます、はい、でこれ G にしちゃいますから、はい、そうすると主木がもっと目立つと思うんで、うん、ちょっと抜いちゃいますからね。これ枝を揉んで皮を抜きやすくしてます。はい、いや解説です。あまり先に寝ない耳がさらに悪くなっちゃった、うんいくらかこれ親幹、これがちょっと目立ってきたかなとは思うんですけどね。でこれ植え付けてきますあと、はい、でケトチちょっと使いますから、はい、赤玉とケトチで、はい、で本格的な植え替えは今できないんで、うん、春4月3月か4月ぐらいですね、はい、そこまで待って、ね、根っこ少しカチカチに固まってるんで、はい、根っこ保護してそれでまた本格的に植えるような形に。なるほど。斜めにするんでちょっとここ切ります。はい、もう崩せないですよね、硬くて、うん、切っちゃいますからね、はい、あんまり太い根がないから大丈夫かと思うんだけど、一応この時期の植え替えなので植え替え後はビニールハウスで。だからビニールハウス、ハウスの中入れとかないとこれ水入ってないよ、やっぱりこれ。そうですよね、全然水吸わない、ね、一回つけないとダメだこれね、はい、これ見てこれ、うん、乾いてますよね。こんなだ。心拍が強いね。よくこんだけ持ってるから。そうですよね。こんなに高密度の。うん。一応これで、仮につけときます。はい。西尾ちゃん、まあ、春にもう一回植え替えするってことだよね。うん、植え替えだよね。動画のために植え替えております。これは、こういう鉢はイメージですね、この植え替えは。なんか擦り込む意味はあるんですか？これね、このまま乗っけただけじゃ毛とついてくっつかないんだ。ああ、これ擦り込むの、ここに。ああ、こうやって乗っけただけじゃダメだからね。こうスリスリしてね。スリスリしてね、うん、おお、入れすぎちゃった入れすぎたのね。ちょっとこれをもうちょっと低くしたいけどちょっと無理だな今ね。そうですね、結構高いですね、うん、ちょっと高いけどね、あまり切るわけにいかないです。あっちにします、それか。え、根の松ガムでも鉢変えてもいいんじゃないですか。ああ、根の松入れてみる。こっちも背が高くなっちゃうからね、ありなんじゃないかと、うん、春に逆にそっちに植え替える、あとだね、うん、方がいいんじゃないかと。これ、ね、これなんか、これでいいや。そっちしますか。これでいきましょう。変わりましたちょっとね、これだと高すぎますね。かっこ悪い、背が高くして、思いのほかちょっとカチカチすぎて、これでもうちょっと入んないな。それでも入んないんだ厳しいよこれ。っていうのがいいかな。赤じゃない方。ここの間に入ってるってことですね。うん、間に入れて。それで普通は銅線入れてくるくるって巻いて針が通すでしょ。そうですね。でもう一緒に兼用。兼用ね。これが固定用の針金、ね、はい。軽く留めとくぐらいだね。これね。はい、これで土入れてきます。
回貼るか、これ。はい。ちょっとこれ使おうか。ああ、削るしね。いいかも。ちょっと水つけるわ。はい。ちょっと置いとこうかな、中を染み込める。そうですね。根が崩せなかったので中心近くになっちゃったと植える位置が。ただ苔張ったらなんかやっぱ景色が見えますね。一応苔あと枝ちょっと整えます。枝整えます、うん、やっぱりちょっと深いね鉢はね、うん、でも根が崩せないんで、もうしょうがないっちゃしょうがない。今こうまたか近く入っちゃったからね。そうですね、うん、もっとねこっち空間取りたかったからこう当たっちゃってるんだ、ここが、うん、本格的な植え替えの時にもっとこう寄せて薄い、そうですね、もうちょっと薄いのでこれ流れこっちあってもいいもんね、空間がね。そうですね、これなんかキュッとし抑えられてる感じだから、うん、で正面も一応こっちで作ってますからね、正面はね、はい、で逆でもいいかなって。これおかしいな、これ樹木、樹木ここで枝あったからやっぱり、ね、こう邪魔してて同じ長さになったからこう切りました、ここ、こうね、はい、あとねこの辺は幹がこう1本立ってるんですけど2つに分けて、あとここにちょっとシャリじゃない地に入ってますから、あそこ、ここですね。ですからあともうちょっとこれ葉っぱが充実してくればね、きちっとまとまればもっと綺麗な新白の株立ちというかそんな形になってくると思いますよ、ね、はい、で高さも大体違ってきてるでしょ、前全体の同じ高さだった人、あの細かい模様をつけてでこう高さを変えてきますからね、うん、大体このぐらいかな。であと春を待つ、そうですね、で待つ、あの充実はここから玉がねできてくる、うん、いいなって感じですね。あと鉢ですね、この鉢のグラデーションっていいやね、こうでね、こっちはね、赤とね黒の、こうこの辺がちょっとサムネ映えするかこの木にはあまりね、そうですね、本来はねもっと薄いのに入れた方が、最初の地にやった方が、うん、まあ景色がもっと見える。じゃあ春にこっち植えます、うん、春にこう薄い鉢に がっつりちょっと根を崩しちゃってっていう感じにしましょうかね、うん、ちょっと思いっきり根っこほぐしてね、まあ、そんなところで、はい、今回新白の株立ち、株立ちこれ結構手こずってますか、手こずりました、はい、まあまあでも上の木の形はねアルミ線なんでちょっと針金目立ちますけど、幹に模様がついてこの高低差もできてるかな、高低差作って枝の出をかぶらせないっていうね、そういう基本を、まあ、うまくいったかな、そんな感じですね、はい、というわけで、大野さんも作ってますし、キミコさんも動画も上げてたんで、ああ、はい、皆さんも、大野さんの見た審判で見ました、うん、どうでした、あのやっぱりね新白らしい作りですよ。そうですね、やっぱり新白ってシャリと陣がないとね、そうですね、もう流れが完全にこうあれどっち右流れか、はい、ね、流れちょっと見なかったけど、どっちも正面みたいな、シャリがこうできてで流れがはっきりしてる、結構いいものになるんじゃないですか。なるほど、まあ、それぞれの、まあ、考えを持って盆栽を作るというところです、はいはい、で春にちょっと植え替えでリベンジしましょう、はい、はい、というわけでありがとうございました、はい、どうも。